超ロココがウーレイのジャケットを着ているのが目撃される、ファンは彼らの関係について推測しています。私のチャンネルへようこそ。ここに来てくれてとても嬉しいです。ここは、超ロココ、ウーレイ、その他多くのお気に入りのスターに関する最新ニュース、エキサイティングなアップデート、詳細なストーリーをすべてご覧いただける場所です。有名人や最新のトレンドに情熱を傾けているなら、ここはぴったりの場所です。エキサイティングな瞬間を見逃さないように、チャンネル登録、いいね、通知ベルの謳歌をお忘れなく。お気に入りのスターの世界に飛び込みましょう。超ロココとウーレイが再びインターネットを沸かせました。今回は、超ロココがウーレイのジャケットを着ているのが目撃されたためです。ファンは推測しています。これは彼らが単なる友人以上の関係であることを示すもう一つの兆候なのでしょうか。彼らの関係は何年も話題になってきましたが、この最新の目撃情報は火に油を注ぐばかりです。この予想外でありながらエキサイティングな瞬間の詳細を掘り下げてみましょう。すべてを始めたジャケット。最近、超ロココがオーバーサイズの黒いジャケットを着ているのが目撃されましたが、それはウーレイが以前に着ていたものと非常によく似ていました。写真がオンラインで公開された瞬間、鋭い目を持つファンはすぐにその関連性に気づき、ウーレイが同じ、または少なくとも非常によく似たジャケットを着ている過去の写真と比較しました。多くのファンは、これが彼らの親密さの微妙なヒントである可能性があると考えています。交際中、カップルが服、特にジャケットを共有することは甘く守るジェスチャーとして一般的です。これは超ロココとウーレイの場合に当てはまるのでしょうか。あるファンは興奮して投稿しました。友達のジャケットを着ている。それが何を意味するかは誰もが知っています。ウールー氏は本物です。別のファンはこう付け加えた。まるでドラマのワンシーンみたい。男が女にジャケットをあげるなんて何か意味があるんだ。彼らの親密な絆をほのめかす過去の手がかり。ファンが超ロココとゴライの間に何か特別なものがあることに気づいたのは今回が初めてではない。彼らがより深い絆を共有していることを示唆する過去の瞬間をいくつか挙げてみよう。1、スクリーン外での相性。インタビューや舞台裏の映像では彼らの自然な相性は否定できない。彼らはふざけてお互いをからかったり、意味ありげな視線を交わしたり、お互いと一緒にいて本当に幸せそうに見えたりする。2、秘密のたまり場。この1年、2人が個人的に会っているという噂が何度もあった。同じイベントに参加したり、似たような場所で見かけたりと、ファンは彼らが一緒に多くの時間を過ごしていることを示唆する手がかりをつなぎ合わせてきた。3、お揃いのアクセサリー。ファンは彼らが時々似たような指輪、ブレスレット、さらには帽子を身につけていることに気づいている。これは偶然かもしれないが、特別な方法で彼らがつながっているというもう一つの微妙なヒントだと考える人もいる。4、ウーレイの守ってくれる一面。インタビュー中にマイクを調整したり、レッドカーペットのイベントでドレスを手伝ったり、メディアのプレッシャーから彼女を守ったりと、ウーレイは何度も長老あずさを気遣っていることを示してきました。ファンの反応、ソーシャルメディアが大騒ぎ。予想通り、インターネットは憶測で大騒ぎです。ハッシュタグ、ZHAOLUSI ウーレイジャケットがウェイボーでトレンドになり、何千人ものファンが細部まで分析しています。主な反応をいくつか紹介します。彼らは本当に私たちから隠れられると思っているの？私たちはすべて見ています。ウーレイ、もう認めなさいよ。長老あずさがウーレイのジャケットを着ているのが最高に優しい。私の心はこれに耐えられない。これが彼らが付き合っている証拠でなければ、何が証拠なのかわからない。一部のファンは、これは親しい友人同士の単なる無邪気な瞬間かもしれないと指摘した。しかし、もっと深い何かが起こっていると確信している人も多い。次は、二人は交際を認めるのだろうか？長老氏もゴライも最新の噂には反応しておらず、二人の所属事務所も沈黙を守っている。しかし、二人の継続的な交流やこのような瞬間は、ファンを警戒させている。二人が本当に交際しているのであれば、今のところは秘密にしておくことを選択するかもしれない。二人ともエンターテインメント業界の新星であり、公表すればキャリアにさらなるプレッシャーがかかる可能性がある。業界関係者は、二人は素晴らしい絆で結ばれているが、それがロマンチックかどうかは二人だけが知っている。今は仕事に集中していると明かした。それにもかかわらず、
ファンはいつか二人が待ち望んでいた事実を認めてくれることを期待している。最終的な考え、彼らはただの友達以上の関係ですか？長老氏がウーレイのジャケットを着ているのは些細なことのように思えるかもしれませんが、ファンにとっては彼らの進行中のラブストーリーにおけるもう一つの刺激的な手がかりです。彼らがただの親しい友達であろうと、密かに付き合っているであろうと彼らのつながりは否定できません。あなたはどう思いますか？これは単なる偶然の瞬間だったのでしょうか？それとももっと大きな何かの兆候なのでしょうか？下のコメントでお知らせください。お気に入りのセレブカップルの最新情報をもっと知るには、スターペア TV をいいね、シェア、購読することを忘れないでください。長老ココがウーレイのジャケットを着ていたことで、憶測が飛び交い、ファンは二人の関係の本当の姿について疑問を抱いている。それは単なる友好的なジェスチャーだったのか、それとも彼らが思っている以上に親しい関係にあることをほのめかしているのだろうか。二人とも噂については語っていないが彼らの紛れもない相性と交流の歴史は、この話にはもっと何かがあるかもしれないことを示唆している。何年もの間、ファンは彼らのオフスクリーンの瞬間からコーディネートされたファッションの選択まで彼らの友情のあらゆる詳細を分析してきた。長老ココがウーレイのジャケットと思われるものを着ていたこの最新の瞬間は、火に油を注ぐだけだった。これは彼らが単なる親友以上のものであるというもう一つのヒントなのだろうか。この瞬間が重要に感じられる理由他の人のジャケットを着ることは、親密で愛情のこもったジェスチャーとみなされることが多い。多くの場合、カップルは親密さと安心感の証として服をシェアします。ウーレイがチャオルー氏を守ろうとしてきた過去を考えると、ファンはこれが彼らの特別な絆を裏付けるもう一つの甘い瞬間なのではないかと思わずにはいられません。しかし、インタビュー、レッドカーペットイベント、舞台裏の瞬間など彼らは常に遊び心のある親密な友情を維持してきたことを忘れてはいけません。これは恋愛関係ではなく、単に友情を楽しんでいるもう一つの瞬間かもしれないと考える人もいます。ファンの意見ソーシャルメディアは反応で溢れており、多くの人がこれは秘密の関係を示すもう一つの手がかりだと考えています。また、これはただの仲良し二人の間の無邪気な瞬間かもしれないと主張する人もいます。ファンがどちらのそばに立つかに関係なく、一つ明らかなことは、人々が彼らの関係に深く関わっているということです。今のところ、両俳優は交際の噂については沈黙を守っており、それぞれの事務所も最新の憶測についてコメントしていない。もし本当に付き合っているのであれば、メディアの圧力や世間の監視を避けるために、関係を秘密にしておくことを選択しているのかもしれない。今のところ、私たちにできるのは、このような瞬間がさらに表面化するのを待つことだけだ。彼らがただの友達なのか、それ以上の関係なのかはわからないが彼らの否定できない絆はファンの興味をそそる。チャオルー氏がウーレイのジャケットを着ているのは些細なことのように思えるかもしれないが、ファンにとっては、それは彼らの進行中のラブストーリーのパズルのもう一つのピースだ。彼らが恋愛を秘密にしているのか、単に親しい友人関係を楽しんでいるのかはわからないが、一つ確かなことは、ファンが愛するつながりが彼らにはあるということだ。彼らはいつか関係を認めるのだろうか？時が経てばわかるだろう。しかしそれまでは、このような瞬間がファンの話題や憶測を呼ぶだろう。今後の更新情報をお楽しみに。お気に入りのセレブカップルの最新ニュースを入手するには、ぜひ、いいねシェア、登録してください。